じゃあ昼食を作りますんで、ちょっとお待ちくださいね。いただこう。美味しいですわ。そうっすか。こんな柔らかいパン食べたことねえ。初めてだ。食えれば文句はない。ってことですんで、よろしくお願いします。はーい。